もうそのね、頃合いだとは思うんだけど。前回めっちゃいい、でっけえの。こんなでかいサンゴ出るなんて思ってなかったのさ、前ゲットしたサンゴすごいちっちゃかったんだよね。でこんなでかいサンゴ、しかも綺麗なやつね、ゲットできてさ、めちゃめちゃ、今日もサンゴでもいいかもしれんわ。こんなでかい立派なサンゴね、手に入るんだったら。え、これめちゃくちゃいいよな。でもやっぱちょっと、もうそろこらえだよな。レア真珠。物々の真珠ね、貝殻コレクション。独特な形と色を持つ。海からの贈り物ということで、レアのね、真珠を出したいんだよな。もうね、ザル貝出たよね。宮古から出たよな。で、紅白機械も出て、この辺すごいいいんだよな。アリの接続で、これすぐ割れちゃうから、ちょっとね、怖いんだけど、浦島貝。あと、マガキ貝。枕貝にサンゴ。全部出てるよね、もうね。あとレアだけじゃねえかっていうか海に眠る宝を掘り起こそう。よし、今日こそ真珠出すぞ。真珠、レアの真珠を出してフィニッシュだわ。いやでもアリの巣に使いたいから、まだちょっともうちょっと欲しいんだけどね。でもさ、もうあれだよ、出してとりあえずレアを見て終わりにしようぜ。だだーん、後ろの番号は、あ、83。いやでもすごい昔だからさ、昔のやつ何番か覚えてないんだけど、前回81だったよね。81でサンゴが出たから、サンゴではないはず。いきなりね、なんか出るからな、これ。あ、この箱絶対違うだろうっていうやつ、シークレットだったじゃん、前。なんか、海の長老シリーズか。リラウ。絶対83だよな、これな。うん、間違いない。83。覚えておこう。今回絶対、83は何と、シークレット。レアでしょ。間違いない。いや、緊張してきた。緊張してきた。これ、ついに来るんじゃないか。レア。いや、本物のさ、いや、本物入れんのずるいよな。あの、本物の金とかさ、本物のダイヤとかさ、これ本物の真珠だぜ。パール、最高すぎない。よし。すごい高級。もうちょっと手前の方がいいかな。この辺で見えるかな。この辺でどう？ディラオ。行くぜ！行くぜ！ディラオ！めっちゃ大手にあった。どうしよう、前みたいに。前めちゃくちゃ上にあったからさ、そこ分かっちゃったんだけど。あ、ないぞ、ないぞ。今のところないぞ。ないぞ、ないぞ。ちょっと緊張、マジで緊張してきた。手震えてきた。これは、パールの可能性ないか。パールちっちゃそうだから、なかなか掘っても掘っても当たんないと思うね。ほら、掘っても掘っても当たんないぞ。パールじゃねえか。でかい貝殻とかだったらもうこの辺でガツって当たるから。ちっちゃい、もしかしたら。あ、でもね、枕貝も ちっちゃいんだ、これ。これ、枕貝。この枕貝も、でもツヤツヤしててすごい綺麗なんだけど、枕貝もちっちゃいから、ちょっと油断はできんな。頼むぞ。もうそろパール出てもいい頃なんだよ。もう結構やっていくかね、これパート何もだった。あ、待って。あー、まあ、違うなー。貝だわ。こんなところにいやがった。クソ、パールじゃなかったー。なんだろう、もう絶対出てんだよな、全部。出てるよね、全部ね。でもね、アリの巣に使えるから、まあ、これはもう、バブル！おそらく、ミヤコボラじゃねえかな。なんか、ミヤコボラっぽくない？なんか、ミヤコボラっぽいぞ。これは。ミヤコ、クソ、パール出ねえな。本当に出んのかな？もう結構開けてんだけどな。まあ、レアだからね、そう簡単には出ないよな。まあまあまあ、分かってんだけど、もうそろ、もう金も、金出したのにな。金を出した俺なのにな。まさか、あれだぞ。パール出せないなんて、そんなことはないよな。金の方がレア度高いよね。よく考えたら金の方がレア度高い。金は出たのにな。本物の金ね。まあすごいちっちゃいんだけどね。砂粒ぐらいの金なんだけど、一応モノホンだからさ。あともう一個ゲットしてね、ちょっと溶かして合体してでかくしていこうかなと思って。2個3個4個ゲットして。なかなか売ってないんだよね。でもあの毎年夏にね、お店に行くとあるような気がする。でも今年ね、ダイヤのやつがなかったんだよな。でも黄金のやつしかなくて。え、なんでだ？ダイヤ人気ないのかな？ダイヤと黄金だとやっぱ黄金の方が人気あんのかね？お、取れたぞ。あー、ちっちゃいな。前ゲットしたミヤコボラの方がでかかったわ。やっぱミヤコボラだね。これ、ほら。間違いないわ。ミヤコボラ。この穴の中もね、ちょっと綺麗にしたいとね。アリさんがこの中に入って、休んでくれれば嬉しいなっていう。まあ、アリさん自分で掘るからね、これぐらいだけど、もう顎強いから、アリさん。石膏、カッチカチの石膏も掘るからさ、やつら。あいつら、顎が強い。強いから、これぐらいもう余裕で、穴掘っちゃうんだけどさ。うん。まあ、とりあえず、ミヤコボラだね。いやー、くっそー、またレア出なかったわ。間違いなく、ほら、ミヤコボラだ。これ。ちく
生硬い貝殻を持つ巻貝であると。名前の一部分にホラとね、あ、宮古ボーラだからね、ホラと入っているが、貝の形をした楽器ホラ貝とは全くの別物と。ブオーってなんないんだよ、だからね。ブオーってな、宮古ボラって、じゃあなんでホラってついてんだろうね、これ。紛らしいじゃねえか。ということで、今回はね、宮古ボラケット、これもうパート、まあ20以内には出るだろう、絶対。で次回あたり、まあ出てもおかしくないような気がするんだけどね。いやー、早くパールゲットしたいな。あれ、パール出してないよね、俺ね、これ。いや、出してないはず。真珠、待って。あれなんか。今、ふっと出して、ちょっと今度、あ、全部持ってくるから、今まで出したやつ。アリの巣で使ってやるやつもあるんだけど、使ってないのもあるから、浦島マガイとか割れちゃったんだよね、一つ。もうほんとペラペラだからさ、あいつ。浦島マガイ。簡単に割れちゃうから気をつけないといけないんだよな、浦島マガイはな。まあ、これぐらいはほっといてあげよう。よし。ということで、今回は、宮古ボラでしたと。また次回ね。次回こそは絶対に、パールでお会いしましょう。だだーん、宮古ボラね。いや、でもこう、飾るとすごい綺麗だからね。前回のサンゴも、いや、ここサンゴ、いや、サンゴが良かったなぁ。サンゴめっちゃ綺麗じゃないこれ。俺すごい気に入ってんだよね、このサンゴ。ほら、超綺麗。サンゴ超綺麗。これ、こんなでかいんだよ、しかも。最初で出したこれの半分以下の大きさだったんだけど、これすごいでかくてめっちゃ気に入ってんだよね。まあ、被るならできればサンゴ被ってほしいね、これからもね、サンゴね。サンゴだらけのアリノス作りてぇな。めっちゃ綺麗だよ、これ。保水性も高いからね、これね。いやー、サンゴいいな。サンゴ巣作りてぇな。アリのサンゴ巣。